すげえ量だな。これ全部組長の私物だろ。うん。よ、とりあえず一個ずつ片付けて。おい、何がどうなったんだ。すみません、組長から骨董品の整理を頼まれていたんですが、箱の中に何か黒いのが。黒いの？多分まだこの部屋の中に。霧島？お嬢、どうしやした？おはぎがご飯って。おはぎ？今、おはぎの声。なんでまたこんなところから。あ、黒いのってお嬢が拾ってきた猫だったのか。とにかく一つずつ探すしかねえよ。見つけたか。これ、俺の内臓で足りますかね。落ち着け竹内。うん、あ、ごめんね、目を離したから。でも一人でどっか行っちゃダメだよ。